よし。めんどくせえな。めんどくせえな。ちょっとあっちで開けてくるわ。これだけを。めんどくせえ。あっちで開けてくるわ。開いたぞ。指がさ、乾燥して指割りしてて痛いね指先かじりに嫌な季節だね。指先だね。食べるものがうまいわね。あとはやっぱ蓄えようとしてるのかね。病院の自分で作ったマスクはダメって言ったらダメみたいな。不織布のサージカルマスクだっけ、あれじゃないとダメって。健康診断ね。病院で健康診断を受けるとき。サージカルマスクの生マスクはダメですって。変わったな。
まりないんだけど、なんとなくだよ。みんなそうしてるみたいだから。ライターがない。ライターがない。よし。ここもさ、やった方がいいな。4倍と入る分。どうなんだろうね。2ミリぐらい残してるかね、これ。2ミリぐらい残して溶かしてるわ。人によって違うと思うけど。上げてくるわ。もちもちと。じゃあ後からね。はい、ボタンつけました。これやっぱステッチ入れようかなと思います。
今日のねひらめなんで、これ続きあとここ縫いますね。ここを縫うのをちょっと時短します。よし、縫いました。どう？さっきよりいいでしょ。かっこいいじゃん。どこがやけど。かっこいいかっこいい。ここがだからまあ使ってると穴開いちゃうと思うんだけど、今回は何作っとるって自分のさっき映ってたけど、これねパチグリルの焚き火台の入れるケースがね壊れちゃったの。100均で買ってきたケースだったんだけど、でこれを入れようかなと。ということは、あれを入れるっていうことは、まあ、キャンプに行くときしか開けないわけだわ、これをね。ということは、月に1回行ったとしても、年に12回持つだろうと。どこまでも持つだろうという判断です。時間がないのでドライヤーで無理やり乾かしました。温度入れとこうかな。またねこれオイル入れるとねまたね雰囲気が変わる。入れてみようか。入れてみようか。眠たいの。